んでいきなり呼ばれて、はいはい、これなんだなんだなんか、うん、ちょっとちゃうぞと思って、うんうん、分かるから、何時でも入りますとか、うん、入りましたか、うん、行ったら入ってた、その時期もあったおっさんかおばちゃんかわからないですか、怖いわ。今日はね、その動画っていうのをちょっとこう、うん、あもうすぐに出そうやと、うん、話になって、うんうん、この動画を撮ったんですけど、うん、まあ俺らもいろんな冷やかし、まあ、YouTube にしなかったけどいっぱいあったやん、うん、あほんまにほんまに、なんか長い時間ね、まったり、うん、あのリクトの YouTube とかさ、うんうん、あんなんになんか似てる、うん、あそこまでいけんけど、まあ行儀悪いやつっておるわけよ、うん、似てるな、似てる似てる、ほんまに似てる、うんうん、なんかこう、風呂入った1時間も2時間も出てくるのを例えば待ってたり、うん、そこでは綺麗な人やったら全然いいやん、いいよ、いてはったやん、うん、で結構うまかった、うんうん、なんかこう、何 LINE 教えてとか、あの YouTube を見たから言うてくる、あ、おんなよ、うんうんうん、俺思うね、面白いか、うん、って思うね、その話、まあまあな、うん、マジで、うん、ほんまにほんまにやっぱりな、そこはあと田中君があって、あれやん、あのずっとこうやって YouTube っていうか下のクソガキらにあったやん、あのなんかえらい現地でうるさくて注意しに行ったら、そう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 、 YouTube や全然ちゃうってやってとかすっごい、ほんまにな、あミニストップか、あミニストップや、うんうん、あびっくりしますよ、僕の家の現地はミニストップあるんですけどね、うん、あの買い物夜行ったらタコ買いに行こう思って、タコ買いに行ったら、うん、まあ、ガキンズ黙っとったんですよ、うん、原付き乗ったね、うん、ほんだら、まあ、20も離れたような子にね、タニヤンゴーンっていきなり呼ばれてはいはい、はい、タニヤンゴーン、うわー、タニヤンゴー写真撮ってくださいって、まあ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 撮るやん、うん、はいはいはい、まあね、そんなにインスタあれタコ付けしやーって、うん、まあ、全然ちゃうやってくださいよーとか、うん、俺だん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 なんか、うん、ちょっとちゃうぞと思って、うん、分かる分かる、ちょっとな、場所とかって考えてほしいよ、考えてくれないな、環境とか、まあ俺らも YouTube やってるから、じゃあやれへんかったらええやんって言われたら終わりやねんけど、わかる、俺ら、うん、なんていうか、それやったら見てくれんでええわけよ、うん、まあまあ確かにそりゃそう、大体分かりやん、普通に分かりやん、家族でおる時とか、そうやね、うん、大体分かりやん、見たら状況ね、そこのね、空気読んで、うん、あ、今プライベートの時間ねんかっていうのは分かるはずやん、そこをたまにおんやん、家族でおっても声かけてくる人間とか、もう今日だから結構おったから断ったよ、うん、だってどう考えても子供ら連れて、うん、おるわけやん、うん、ダルビッシュさんでしょね、ああそうです、うん、いつも YouTube 見てますって、 ありがとうございますって、だから一個一個俺はもう終わらせていくねんけど、うん、はいはいはい、写真いいですかって、いや今すいません子供たちと来ておるんですよって、うん、他のとこはユニバーもうやめてて、そうやねん、そうやねん、でもまあ逆に言ったら今日、まあ、谷田君と俺、うん、弟とね、健太と3人でお茶してる時に、うん、言うてきた人に関しては別に何誰もおれへんから、うん、あじゃあ撮りましょうかって言うかめると撮ってんけど、はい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 、なるほどなるほど、やっぱいろんな人おるよ、やっぱ炊き出しとかでも、うん、あの僕らやっぱ何ちゅうのあそこにそれこそ寄付とかでもそうやん、うん、あの電話とかでもいろんな嘘みたいなさ、はいはいはい、電話歌手ようあんねん、そうやねんな、うん、なんかこんなん寄付してますとか、うん、ふやかしや、うん、こんなんなんで口座番号教えてください、30万振り込みますとか、うん、入りましたかって言って、うん、歌手入ってん確認しに行きゃって言ったら入ってないとか、うん、そんなんあるんすかやっぱり、うん、何が面白いんか、うん、別に俺らは炊き出しに関しては、うん、あの人に助けてもらおうと、別に俺ら自分の金でやってもええねん、うん、分かる、うん、だから元々どっかで何やかんや使って生きてるわけやねんから、うん、ええねんけど、できるだけいろんな人たちが協力してくれるもと炊き出しやる方が俺らも責任あるし、うん、うん、いろんな人の思いがこう重なってええやんか、うん、確かにそう、いろんな人の気持ちを詰まるから、うん、そこの一つのところにな、まあ、でもそうやってやっていく中で、ツイッターからね、全く知らない人がこうやってアマゾンギフトでパッて見たらすごい金額ね、入れ替えたね、すごいですね、入れ替えたり米でも、うん、ね、ケンケンさんっていうツイッターのね、一緒、まあ、フォロー、そうフォローさせていただいた方が200件送ってくださったりとか、うん、ちょっと後の名前の人は覚えてないけど、いろんなツイッターからでもすごいじゃないですか、すごいたくさん、ほんとね、インスタからでもさ、うん、本当に感謝すんねんけど、そういう感謝がある中で、余計にだから思うよな、せん、さっきの谷の話、ね、前回の話でもそうやけど、歌手の最近は僕も、まあまあ、あのやっぱ僕ですら、まあ、うん、ほとんどカメラで、うん、カメラマンとしてやってるんですけど、うん、たまに出るじゃないですか、うん、やっぱりすごくよく見てくれてる人は、やっぱ僕のこともあ
柏田さんですねってまあ言ってくれるんですけど、うん、やっぱ酔っ払って、うん、もうすごいこう絡みとして、うん、なんかもう友達かのように例えばこう、うん、肩組んできた写真撮りましょうってまあいいですよって言うけど、うん、その状況でいきなり肩とか組んできたりとか、うん、なんかこう、そうなんですよ、そういうのはちょっと、うん、違うんちゃうかなと思うんですよね。確かに、はい、飲んでる席で、今コロナのあれでなかなか見せてもらえたらあれだけど、うん、飲んでる席で、うん、ファンらしいと、はい、もうそれも邪魔くさい話なんよ。俺ら何でも言ってるか分かる、うん、もうもうプライベートなんや、遊びに行ってるわけや、そうそうそう、みんなでな、うん、だから向こうの人がファンやねん、うん、まあ、うん、あそうですかと、うん、ありがとうございますと、別にまあ俺は別に芸能人でもないから、うん、あそうなっていう感じや、ね、ありがとうっていう感じや、ほんなら例えばね、例えば向こうの人からシャンパンこっちに来たりするんですよ、ね、うん、俺らからしたらもう分かる、もうこんなんやったらもう返すわけやん、うん、そうですね、もうしんどいやん、そんなんも、そんな付き合いも、うん、そんななんかいろんなことあるかな、うん、うん、そう、やっぱりこう写真だけでもうすぐ終わったりとかしたらいいけど、うん、やっぱそのままちょっとなんかこうそんな絡みみたいなのがあってきたらやっぱりどんどん自分らも白布に戻ってくるし、そう、もう酒飲まれやな、そうなんですよ、言うたらもう聞いてて飲まれへんよな、もう帰ろうって感じなんだ、そうなんですよ、そうなんですよ、うん、まあまあそこをまあ全体的に雰囲気とかちょっと読んでほしいなっていうところはありますね、あるよな、はい、だから俺何て言うんかな、最近よく思うけど、その芸能人ってほんまにプライベート大変やなって、そうそう、それを思って、うん、今さ、うん、例えばちょっとした音ですごい問題になってるやん、うん、でまあ発言ちょっとした言葉尻つかめられて大問題になるわけよ、うんうん、でいろんな人がでもな今そう芸能界に残ってる人っていうのは、うん、そんなことを全て考えてやってるわけやん、はいはい、うん、ほんならその人たちのプライベートってどんなんなんやろって思った時に、うん、もう多分結論ね、うん、外に出ないこと、あ、出ないことだな、分かる、そういう風になるんじゃない、例えばもう行かれへんや、うん、それもうご飯もなるべく人に会えへんとこ、うん、どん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 みんなが応援してるはずの芸能界とか、うん、スポーツ選手が急になっていくわけよ、まあ、あ、そうやな、締め付けられてってんな、あ、そうや、うん、うん、そうや、そういうことや、発言もできへん、うん、やろ、うん、もとやるも芸能界やめるしかない、やめるしかない、そうそうそう、うん、ちょっとな、言葉間違えたらもうそこおられるし、うん、気にしてないですわ、そうですよね、うん、まあ俺ら YouTuber ってね、言っても俺からしたらインスタとか Twitter のようなもの、まあまあまあ、うん、まあ、SNS ですもんね、うん、俺からしたらまあちょっとやっぱこう企画を考えないといけないし、うん、こういう題について喋りましょうかとか、やっぱこう 8分以上喋るとかね、うん、やっぱいろんなことあるやんか、うんうん、だからまあ俺10万人いったらこれが3分でも2分でもなんかそういうふうにちょっと変えていくんやけど、うん、YouTube こうやってやってるとそのまあ感覚ってあるかな、まあでもそれだけ逆にこう自分たちもこうフォロワー数とか増えて、そう、ね、まあ、見てくれてるってことはありがたいことではあるんですけどね、うん、でも俺たちが、うん、俺思うんだけど、うん、例えばその辺の、ワイドショー出てる人間考えて、うん、ワイドショー例えばミヤネ屋ね、no、 でも例えばでもいいや、うん、ワイドショー、まあ、俺ミヤネ屋嫌いやから、うん、ミヤネ屋って言うけど、うん、ほんならあいつらって、うん、世の中の人らが求めるであろうことを言うだけやね、うん、悪いことした人間のことを、うん、な勝手にオーバーに話になっても叩きまくって、うん、それって世の中がもっといけーって、うん、なることなんや、あおっとるな、うん、なることや、うん、でも分かる、俺ら YouTuber そうじゃない、うん、いや真実どうなん、それをできるのは俺らやし、うん、俺らがそれを分かる、はっきり言って、いや それは別にええやろ、世の中叩かれることや叩かれてるけど悪いことかあって、俺らがそういうことを言われへんかったら俺らの存在意義ってないと思う、うん、俺らも同じように、うん、あそれはいけないことですね、うん、なんていうことつもりなんかないから、うん、それこそもあるんだから私の問題だっても俺らの思ったこと言って、うん、それを叩かれたってええねん、うん、はっきり言って、うん、そうそう、自分が思ったことええねんから、うん、それが正直やねんから、うん、そっちの面白いよな、うん、いやそれはそうですよ、なんかこう作り上げた世界をさ喋ってとか、そのワイドショーじゃないけど、うん、出来上がってるやん、そうです、こう言わなあかんみたいな、そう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 、うん、そんなんやったらわざわざね言わんでもええし、うん、だから俺たちやっぱ YouTube をやるもんとして、うん、まあ俺はさっきも言ったようにインスタとか Twitter のようなものとして発信していきたいし、うん、なんていうかな、その言いたいことを言っていく、例えば俺たちが今後どうだろうと、うん、言いたいことは言っていこうよと、うん、まあそうだろうかな、
まあなんで、まあ自分たちのこれからもね、自分たちの言いたいことは発言するし、うん、あるんですけど、まあ変なそのね、もうちょっと行き過ぎたことはちょっとやめてほしいということですね、うん、それだけはやめてほしい、ほんまに、はい、もうこんなん言ってないけどいっぱいあるから、うん、うん、ほんまにな、そうなんです言ってないで、言ってないで、まだまだそのリアルなこといっぱいある、うんうん、一部やけど、まあでもさすがにちょっと今回は本当にやばいなと思ったからね、これ言っとかな、ほんまにな、ね、ほんまにひどいやつとかで待ってたりとかな、うん、ありますありますね、うん、あったな、待ってたり、こうどっかでおったり、うん、ずっとつけてきたり、そうですそうです、まあまあストーカー事件もあったやん、あったな、あそうなんですよあの人怖いな、あのなんかおっさんみたいなスカート履いて、うん、おっさんかおばちゃんかわからないそうあれめちゃめちゃまあまあ金井君俺警察に一回実は被害届はしたけどな、うん、まあまあまあすぐ下ろしたけど、うんやっぱ谷川くんのファンってすごいですね、なんかもういろんな、ああそうなん、ね、結局谷川くんはやっぱ愛されてるから、うん、うん、あんまりね、愛しそう、まあ愛されてるだねそれやばいっすねそれやばい、でもやっぱすごい支持を受けるから俺は楽ないよ、うん、谷川くんに言ってくれたらもう楽ないよ、うん、だから谷川くんはこれからもずっとファンを作り上げて、うん、俺は分かる、お前のチャンネルはお前で持ってないとか言われる方が偉くなるんすよ、あいけいけ、そっち行ってくれ俺は本当にこれ全部俺来るからそうまあ谷川くんに分散してね、はい、まあまあ、谷川って言うてくれた、谷川って全然僕は声かけてくれても全然いいですよ、その代わりにもうしょうがないことだけはせんといてください、うん、写真も全然普通に撮ります僕は、はいはい、うん、まあ、僕もそれは一緒や、うんうん、もうそのしょうもないことだけはね、あとサインしてくれとやめてほしい、ないから、そう芸能人もないからね、うん、ないから、うん、俺もたまに言われるわ、言われるんですか、サインないの、もうシーンクも取れて、これもシーンク、シーンクもしますわ、これでいいですか、あえて、まあその中でね、うん、まあちょっとダラダラ話しちゃったけど、うん、いや、いやばい。もうなんか、もう視聴者ね。お前、副賞だよ。いや、俺、あれ、そっち側やったっけ？そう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 。お前、喜んでなさいよ。いやいや、ほんまにちょっとびっくりしたっすよ。あれ、目悪いな。ほら、マジで。いやいやいや。それでは、明日、登山。登山ね。頑張りましょう。はい。はい、まあ、次はちょっと沖縄やね。沖縄ね。うん。ちょっと谷川くんにいろんな企画考えますから。はい、うん。ちょっとこれはみんなを疑いながら行こうよ。そうやね。何されるか分からへんから。うん。俺だけじゃねえね。それはそっちが仕掛けてくることもあるしな。そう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 。まあ行きましょう。行きましょう。面白いもんね、撮りましょう。オッケー。はい。それではまた皆さん、はい、またよろしくお願いします。ウィス。ありがとうございました。